お、でかっ。逃げられると思うな。これでてめえはおしまいだ。待てよ。ちょ、待てよ。出た。何でしょう。やかましい。おお、危ない危ない危ない。方針にだろうか。あ、くそ、どうすりゃいいんだ。な、停電か。ナイス。あ、そっか、杉浦がやってくれたんかな、聞いとって。なるほど。でもあそこの部屋だけ消えてましたよね。ああ、そうか。危なかったね、八神さん。さっきの停電、お前の仕業か。盗聴器のおかげで全部聞こえてたからね。とっさにビルのブレーカーを落としたんだ。そっか、助かったよ。もたもたしてたら応援が来るかも。早くこっから離れよう。ああ。めちゃ目立つ。でもあの盗聴器置いてきたのは、うん、バレないでしょうね、多分、うん、普通のなんていう、そのコンセントですもんね。うん、いろいろさせる便利、タコ足、むしろ便利って思うよ。はい、あ、ラッキーと思うもんね。もう大丈夫だ。あ、戻った。盗聴器はちゃんと動いてるか。ちょっと待った。そのイヤホンで盗聴。そう。大丈夫、ちゃんと動いてる。お、早速組員がどこかに電話してる。やったね。電話の相手、羽村だ。今の騒ぎを報告してる。羽村の居場所はわかるか。ちょっと待って。ん？長藩って、長藩博打。お、お、カムロ町の賭場みたい。でも、長藩博打の賭場ってどこ？いくつかありましたね。餅は餅屋に聞けだな。あ、賭場の場所ならギャンブル好きに聞けばいい。あ、地下カジノ？恋女房の下の。あそこの連中ならわかるんじゃないか。まだ行ったことないと思うな。なるほどね。となると。あ、あとはもう俺一人で大丈夫だ。わかった。ありがとな、助かったよ。恋女房。男うめえみたいな。なんかでも長藩博打やったことがある記憶があるんだけどね。やらんかったっけ。やってはないっすね。やってないか。やってるのは多分他のシリーズですか。あ、そっか。藩か長か、藩か長か、どちら様も、うん、お、よし、とりあえずこれはやった。店に迷惑を送ってた。恒例行事か。もうノンリアクションやろ、店員も、はい、もう入ってきた時点でもう諦めてる。よし、誰だ。よ、くそ、次こそ絶対勝つってことは負けたよな。ちょっといいですか。うるせえ、今大事なとこなんだよ。すみません、すぐ済みますから。ああ、また負けた。くそ、てめえのせいだぞ。いや、そりゃあんたの運が悪いだけでしょ。気がかって。あ、嘘。おい、場所変えるぞ。絶対許さねえ。めんどくせえ。喧嘩になるんだ。あ、嘘、マジか。めんどくさいですね。ねえ、八景一発なんどうせ。ねえ、ギャンプラー上原。はい、また。あ、まだ。お、トランプ顔面で。なるほど。ワンターンやね。はい。ほんで、なんか教えてくれるわけでもないんだ。とりあえずトラック壊しとくね。すぐ直しやがるでな、こいつ。ほんとに、うん、覚えとけよ、あいつ。あ、外れると戦いになるか。はい、ありそうな。調子がいいって。ちょっといいですか。え、あ、はい、なんでしょう。カムロ町で長藩博打ができる賭場って知りません？長藩博打？いえ、知りませんけど。あ、そうですか。お邪魔しました。初めて来たんですけど、カジノって儲かるんですね。チップが次から次に増えていくんですよ。
はぁ、なるほど、敵脱落か。退屈な店ね。遊び慣れた雰囲気。ちょっといいですか。ナンパならお断り。そういうんじゃないんです。神室町で超反博打ができる賭場があるみたいなんですけど、知りません？超反博打？何それ、知らない。面白いの？え？ええ、多分。嘘、そんなところあるなら連れてってよ。なんかここ地味っていうか刺激がないのよね。ああ、じゃあまた今度、場所分かったらお誘いしますから。今度っていつよ。退屈。あ、こいつなら知ってるんですか。いらっしゃいませ。そっかそっか。ああ、飲み物だけか。お、水拳発動。ちょびっとずつ回復しますね。完全に水拳発動するでしょ、これ。お、でも5で止まったで。はい、大丈夫だ。全然大丈夫。ありがとうございました。許容範囲。ガタンって。あれ、酔っ払っとる。来た、波が来た。一気に逆転だ。お。ちょっといいですか。あんた。え、何。10万貸してくれ。ない。はあ。今波が来てるんだよ。ここで大きく買って一気に稼ぎたいんだ。ないよ今。持ち、それよりさ、くそ、こうなりゃこのままオールインだって聞いてねえし。うん。なるほど、ここは渡ろうか。え、誰がおるやろ。あ、こいつだ、最後。あ、あの女、いい尻してんな。聞いてみよう。ちょっといいですか。ん？何？神室町で長反博打ができる賭場って知りません？長反博打？ああ、チャンピオン街のあれのことか。確かに普通じゃ入れない場所だからな。あ、知ってるんですか。どこにあるのか教えてほしいんですけど。まあ教えてやってもいいけど。けど？あそこの女、いい尻してると思わない？お、確かになかなかですね。で、それが何か。あの子と飲みたいんだよ。兄さん、あの子に声かけてきてくんない？え？なんで俺が。そりゃイケメンが誘った方が成功率高そうだろ。そこんとこ俺は謙虚なんだ。しょうがないな。じゃあうまくいったら教えてくださいよ。ああ、よし、するか、ナンパを。うまくいかんことはあるかな、これ。どうなんでしょう。ちょっと横いい？どうぞ。ここをよく来るの？ええ、お酒とギャンブルが好きなの。それといい男。いい男？一度映画みたいなセリフで口説かれてみたいわ。あ、お、なるほど。選択するやね。マティーニ、勝負前。マティーニ007や。僕がマティーニをステアせずにシェイクで。そうよ、映画に詳しいのね。俺におごらせてくれないかな。仲間もいる。一緒に楽しもう。お酒だけ？え？言ったでしょ、私ギャンブルが好きなの。なるほど、戦うの？ヒリヒリするような熱い勝負が好き。ポーカーで私に勝ったらいいわ。付き合ってあげる。よし、決まり。よかろう。チップあるかな。さあ。なあ。楽しませてよね。いい尻の女。結構
チップ。ああ、いいし。あ、チップあるね。3、5。来い。おー、ワンペア。もっともっと上げていこうぜ。おー、5400も持ってるやん。あ、みんな持ってんだ、うん、チップ。持ってますよね。ねおお、それか。熱い展開なんじゃないですか。勝ったでしょう、これは。お、降りた。ほうほう。お、降りたってことも、イーシーの女に勝ったんじゃないですか、もう。ねえ。エンドラウン。あれが3だったら黒ハウスだったんですけど、ね、うん、ああそうやね、どうせ数ペアぐらいだね、コウタロウ。面白いショーダウン3カードやった。え、どのぐらいするの。あ、結構増えたね。一撃必殺。お、もうこれで勝ちか。はい、私の負けね。ついてただけだよ。そう、勝負は時の運。今回は私がついてなかっただけ。ここはおとなしく流れに身を任せるわ。それじゃあ乾杯しよう。ええ、お願い。おいおい、なんで兄さんが彼女と楽しんでんだよ。勝負は俺の勝ち。彼女と飲めるぞ。酒を持って席に行くんだ。本当か？オンに切る。その前に長範博打ができる賭場について教えて。ああ、それならチャンピオン街だ。一軒だけ看板が出てない店があるからすぐにわかる。看板が出てない店で、シャッターをゆっくり3回ノックするんだ。するとご用件はって聞かれる。そしたら合言葉を言うんだ。大月は元気かってな。ノックして合言葉と。次にステーキを食べたいそうですと言われたら、シャトーブリアン、ブルーレアでと答える。それで中に入れるよ。賭場は地下にあるんだ。ありがとう。よう覚えたんだこいつ、ね、よし、それじゃ乾杯だ。いや、俺は遠慮しとく。すぐに行かなきゃ。なんだよ、釣れないな。いい尻なのにもったいね。ああ、そうだ、彼女にはウォッカマティーニだから、ステアせずにシェイクで。なんだそれ、合言葉か。よう、タボ。カイドウさん。カイドウさん。杉浦からここだって聞いてよ。どうだった、ハムラの居場所分かったか。ああ、チャンピオン街の賭場だった。本当か。賭場ってチャンピオン街のどこよ。一軒だけ看板の出てない店があるって。そこから地下の賭場に入れる。へえ、そうか。なあ、ターボ、お前ハムラを見つけたらどうする。とりあえずこれまでの鬱憤晴らさせてもらわないとな。ずいぶん手間かけさせられてる。正直もうモグラの話なんて二の次でいいぐらいだ。同感だ。やっぱりお前は話が早くていいよ。行こう。よし、うん、ついてこい、カイドウ。ついてこない。え、そう。ああ、行くのは一人で行く的な。あ、そうなん。え、じゃあなんで聞いたの今。本当っすね。うん、一緒に行くぜみたいな。どう料理するかみたいな。で、そんな話じゃなかった。そんな感じだと思ったんだけどな。あ、いたいたいた。ああ、びっくりした。あの、階段を登るシステムがなかったよ。ちゃんと水色がついていきますね。本当だね。水色の矢印。ほんとほんと。おお、チャンピオン街のシャッターをって書いてたもんね。ですね。シャッターがあるところやろな。おお、しつこいしつこい。シャッター。
看板が、うん、看板もあるあるある、出てないのにお店、あ、これかな、あははは、お、おい、ダボ、ん？賭場に繋がっている店ってここじゃねえか？どこにも店の看板が出てねえぞ。ちゃんとついてこいよ。3回。うん。ご用件は？お、来た来た。うん。大月は元気か。うん。大月は元気か。ステーキを食べたいそうです。シャトーブリアン、ブルーレア。ブルーレア。シャトーブリアン、ブルーレアで。ブルーレアってどういう状況なんですか。ねえ、分からんよね。聞いたことないよ。ご注文を受けたまわりました。どうぞ召し上がれ。よっしゃ。やったな、タモ。はあ、これ終わったら肉食べよう。謎の独り言。おったよね。はい、you